今日の一発目は鈴木さんです。みんな来てます。お、何えらい引くやん。いきなり青物。おお、いきなり青やん。ちょっと待って。いいよ、素晴らしい。こっちは魚がよし。何餌やった？イエローで。すごいね。大きいな。お、回しなさい。50センチか。え、青かい。待て待て。なんで今日はこんなに青がポンポン。ぐるーっとぐるーっと。小松さんのよりは同じぐらい。糸巻かれてるかそれ。糸巻かれてるか。空回りしてへん。空回りしてへんか。全然合わせ下げながらグッと。あ、あー、針が抜けたやろ。針が抜けたんちゃう。針が取れた。あー、もう力尽きて上がってきてたのにな。それも練り餌かい。なんでもありやん。なんでもありやな今日の青松。おおー、ちょっと1メーターぐらいこっちへ。僕も久々に浮き釣りしようかな。浮き釣りしようかな。やっと使いたい浮きに合う重りを買ってきたから、万引きに間違われた。
島味や。エビ島味を狙ってたんや。針ちっちゃしてな針をちっちゃしてな、エビにしてな、せっかく浮き釣りするんやったらと思って、でちっちゃい当たりに合わせたらかかったわ。あんね、まず持ち方が違うね。こんなやつ重いやろ。ここ、ここのこう入れて、ちゃう、ここで巻くんやから、この手で、あ、こっちでも。こうね。そう。ほんで巻くのはちょっとこれ。えい。でこうやったら張るやろ、糸が。これが誘いになんねん。だからこれもうちょっと巻いて、よれてるね、糸が。こんな感じ。えらい浅いとこにあるよ。ほんま。復興しなあかんな。ちょっと待って。だいたい浮き止めんとこまで落ちてないやろ、これ。浮き止めこれやん。それをずっと動かさない。だからこうやって出してって沈むでしょ。これね、あの浮きね、自立浮きってね、浮きに重りがついてる浮きやね。勝手に立つ。勝手に立つね、ほっといても。あくまで出さなあかん。あ、そうなん。深さ関係なし。それにちょっと書いたって看護それ。だと思うよ、これ分からんねん、娘。沈んまうかな、小森は。入れる？これはね、ここに重りが入ってるから勝手に立つね。だからこうなっちゃうから、なんていうかな、滑りも悪いし。餌ちょっと浮きの調子だけ見よう。これ今浮き止めがあるでしょ。あれで立たなあかんねん。いける。これでちょっと餌つける。スペシャルやったら、10.4 メーターいるやんかタイ白さ 10.4 それより浅かっても何に混ざり出えへん。青か？青や。なんや、すげえな。ぐるーん。ごめん。同じぐらいかな。すごいやん、ヒラマサ3発。
カンパ違う、ヒラマサカンパちゃう。75。はいやこの前全然釣れなかったからね。全然あかんかったもん。3匹やもん。それもなんかたまたま釣れたような。だんだん餌に慣れてきたら餌取りがうまくなってきた。タイも餌に慣れてきたらな、餌の取り方もうまくなってきた。賢いわ。なぜこっちに来るか分かってる？そこでバラしたらな、そこのやつをしらすからだからこっちへ逃げてきてやってんやんか。しらさはなんかタイミングやからな。かかるんだけどな。かかるんだけどな。何枚釣ったんや。8枚ぐらいか10メーターやって言うて。でもね、団子釣れへんよ。団子で釣れへんよ。しらさで。同じとこにさっき団子落としてみたけど釣れへん。だけどしらさやったら当たりが出る。と見てみ。今こう 10.4 メーターなかったらほらこんなんやで。そんなんか。うん。細かいやろ。そんなん。こんなんやで。だから血ぬすりやっちゅうてんねん。こんなんでチルスリやがこれやったら。うん。一匹頭がけ。頭がけ。頭がけの方がまだいいみたいな。あ、もう大きいのいなくなってきたな。
大きいのがいなくなってきた。小さい。細かい当たりやうん。だから血ぬ釣りの感覚が鍛えられるのよ。脈釣りは。で、当たりなかったら一回スッと上げてシュッと落とす。うん、軽くで。重りも重いな。重り重いやった、うん、これ 2B やん、2B。あ、2B か。0.5 や。お、釣れてんの？釣れてんで。またあの網かと思った。竿振っとるやろ、ほら。白さしか見向きもせえへんわ。どっかな、もっと遠く離れてバラしてや。バラすんやったら。これ、どっち閉めたらあれか。どっち？ちょっと待って。負けへん。は、逆か。もう左巻きにしてる。え？左巻きにしてる。なんで？いつも左巻きいつも右巻きしてんの。これだけ左巻きにしたんや。うん、その方がいいで。右手の方が竿を操れるからな。あ、島アジちゃう？島アジちゃう？ほんまやわ。なんか違う思ったらそうやわ。うん、ほら、島味や。白さあ、それですくったったよ。あ、危ない危ない危ない、切れる。長かったな。うん、え？何時間ぶりや。もう帰る間際に釣れるか。うん。